まそう。ありがとうございます。うまそう。こちらが駿河の駿河洗い。カキでーす。やっていきましょおまけ。何壺？富士壺。う。何そのつもって。いや、貝の一種。よくいるじゃん。何それ。牡蠣ではないの。カキじゃないよ。貝。貝。別物。そう。うん。見て、これに関してはもう、カキにちっちゃいカキついてるよ。カキにちっちゃいカキついてる。え、マジで。本当だ。全然取れない。じゃあとりあえず生ガキやってきますか。うん、やってみよう。ここだ。ででーん。もう一回やって。え？あ、美味しそうな汁が。これうまくいった。うわ。もう注いじゃうわ。こんぐらいいけるら。ういち。飲める。白は飲みやすいやな。さあ、ポン酢をポン。ここにもみじおろしがあったら100点満点なんだけどな。これはかんねえな、おい。ポン酢バカうめえな。あ、ポン酢ありやった。うん。ちょっと贅沢だね。いやーもうほんと最高だよ。サイコーサイ。これはやばい。肉とは違ったね。そまた。う。やっぱね、肉に行きがちなこのキャンプで魚介を待てユウさん、金目もあるやんけ。それです。おい今日ちょっとやばいよ。何これ。見てこれやばい、それやばい。スーパーロンそうご丁寧に並べてたら全然隙間なくなっちゃってあと2個ある。中の汁が出ちゃうのになんか切ねえかなと思って角度まあええか斜めにならず。まあええかええな。オッケーレッツゴー。開いたら食えます。イエいってらっしゃい。ーイエーまっそうさあ、食べていきますけど。いただきましょう。あってそれいいただきます。けるっしょ。あ、いった。ああもうプリンじゃん。いいんだ。
プリーン。どうしたわ。あ、いける？うん。オッケー。オッケー、僕上。いや、蒸しはポン酢だな、絶対ポン酢。プリーン。プリーン、プリーン。あ、こっちについてくるのちっちゃ。ちっちゃくなっちゃうね、やっぱり。まあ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 。ね、まあ火を入れるとね。そこばっかりはね、何も言えません。いいね。いい。いただきます。いただきます。うまっ。おー、いいね。いいね。うまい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 。いいね。これちょうどいいぞ。パカーン。ちょっとちっちゃいけどな。味ぽんでいただきます。うわ。あ、もうプロリンですよ。そのままいけちゃうじゃん。プロリンですよ。プロリン。うまそう。あ、白飲んで白。あ、どうですか？いただきました。かっこよ。やばくね。大丈夫ですか？満足ですか？僕のところに来ててありがとう。そうやってんじゃん。だってまだ着火剤火ついてるだけだよ。嘘だろ。上がってるもんね。嘘だろ。やば。なんなのこいつ。えぐっ。こんだけ薪入れるだけでこんな火上がんの。いいよ。かっけえなおい。おいおいおい。おいおいおいだよ。なんだっけ、燃えりゃ気が済むんだ。おいおいおい。骨はさ、ラップの中に。あ、オッケー。
めっちゃ腹骨ある。めっちゃうまい。うまいね。醤油とか持ってくる。これは、なくていい。あなくていい。うまい。皮入ってる。あー、皮入ってない。あ、食べて。食べて。言うてね、もうこっちももういい感じよ。そう。これ以上ちょっともう焦げてきた。柱がどうやってる柱が。まあでも、よく焼きも食べたいね。今多分余計の状態。あ、本当に。今ね。さそう。押していいんだっけ？押してください。その付近で最後がマヨネーズ。ね。あ、そうなの。あ、こっちない大丈夫？おう。